ち上げてしまいました。ショートフライです。スリーアウト。ノーアウト一塁二塁という場面を作りましたが、後続ついてませんでした。2回の表エンジェルス得点はありません。8対0。ホームランの1点ということになっています。ベンチ監督がベンジャーズ今シーズンは非常に好調。レンジャーズの最近の紹介ご覧いただいていますが、ホワイトソックス、マーリンズとリーグ、そしてアスレティックスで勝ち越して、エンジェルスにも勝ち越している。そういうご覧いただいておりますが、レンジャーズのやはりご主人もそうですし、打線もね、しっかりとしてますよね。